ガンマですか？あります、微妙です。なんかアタックせずにチャレンジせずにやっぱりどうしても引いちゃう男性が多いんじゃないかなと思います。Hey guys and girls, on Ash Japanese, it's your Tokyo flashy fashion reporter, Kathy Cat. And today, we want to know why Japanese boys or Japanese people don't have babies. So, let's hit the streets of Tokyo. We got really interesting answers and ask Japanese boys. なんで今日本で少子化問題あるんですか？やっぱりその子供を持つってのが今金銭面的にやっぱ物価が上がったけど、日本はなかなか給料が上がらなかったりするんで、その手当とかもなくて、なんかそこでやっぱ不安に思う人がいて、なんか恋愛というよりもしかしたらもう一人の方がなんかお金もかからないし、まあ、気持ちも楽だしみたいな人が多いのかなと思いますね。具体的に言うとなんかお金が足りてないのが多い。そうですね、なんか恋愛よりはどっちかというとお金をみんな気にして、でやっぱり女性が求めるその理想像もうすごく年々高くなってきているのも同時にあるのじゃないかなと思いますね。女性の自分に対するが厳しくなったと、相手に対するこれぐらい収入じゃないといけないみたいなのあるんですか？あると思いますね。そこにやっぱり今の日本の給与形態とかも合ってなくて、やっぱり男の人はどうしてももう今低収入とかになって、で女の人が求める収入とか、まあ、条件がどんどん厳しくなって、そこでやっぱすれ違いが起こってるんじゃないかなと思いますね。その理想がこれぐらい彼がないと子供作れないと思ってても、でも実際は普段の人そんなにもう儲かってないから、そうだと思いますね。いや今働く女性も増えてきてて、なかなかそうやって、まあ、子供を作るとかそういう考えに至らないのかなと思って、仕事優先でなっちゃうので少子高齢化が問題になってるんじゃないかなと思います。その仕事をしなくちゃいけないんですか？別にしなくても子供を育てると思いますか？いやしなくてもいいと思うんですけど、女の子も社会に出てやっぱり仕事したいと思うので、否定はしないで尊重し合いながら、まあ、タイミングいいところで子供も作っていければ少子高齢化は防げるんじゃないかなと思います。世の中がどんどん便利になっていくので、その、まあ、一人でも生きていける世界になっちゃってるので、その、まあ、結婚しない人が増えてるのかなっていう、それでそんな感じですかね。もうなんか自分で何でもできるから相手はいらないみたいな。はい、そんな感じです。自分はなんで少子化問題が起きてると思いますか？東京来る人が多くなっちゃって、それで東京なんか人がいっぱいいるので一人でもいいやみたいな、別に結婚しなくてもいいやみたいな感じの人がもともと増えたのと、あとは多分日本のその政府の子育て政策みたいな、そういうのが足りなくて子供は自分はいいかなとか、結婚願望が薄くなった人が多いのが原因かなっていうふうに思います。一人でも楽しいことが増えたから、やっぱなんか結婚しなくてもいいやって思う人が増えたんじゃないですかね。一人でも楽しくって、趣味とかの話ですか？趣味だったり、例えばなんかさっき道歩いてみたのが一人用のカラオケ屋さんとかが見かけたんで、あこういうのあったんだと思って、やっぱり家にいる時間も多くなったんで、やっぱ出会うのもあんま少なくなったんだと思います。結婚のことをいつからみんな考えてますか？まあ、20代後半とかですかね。まあ今ですね。何歳ですか？19歳です。お、考えるの早いですね。え、じゃあいつまでに絶対結婚したいとかありますか？やっぱ25っすかね。25ってなんでその数字ですか？いや、お姉ちゃんがちょうど25で結婚したんで、まあ、自分も25までには結婚したいですね。負けないように。そうっす。私たちの登録者もなんか日本で子供減っちゃってるんじゃないですか。なんかどういうところがみんな今苦労して作ってないんだろうなみたいな聞かれてても、どう思いますか自分は？なんか2人の時間欲しいって言ってる人が多いみたいなんで、子供はまあ後からでもいいかなみたいな、もう少し2人の時間を過ごしてから作ろうかなっていう人多いみたいです。待ってるけど将来的には どこかで作りたいって感じ。そうですね。2人の時間どれぐらい欲しいんですか？何年間とか結婚してから。まあ、でも1日1時間ぐらいあったら別にそれぐらいでいいと思います。子供の養育費とかを考えるとやっぱちょっと1年くらいはお金貯めておきたいなって思いますね。やっぱ今はね、失敗を恐れてると思いますね、みんな。なんか今 SNS とかがやっぱ発展して、何かあったらすぐに広まっちゃうし、なんかアタックせずにチャレンジせずにやっぱりどうしても引いちゃう男性が多いんじゃないかなと思いますね。個人的には自分は子供を育ちたい、それとも今は難しそうと思いますか？いや、まあ大丈夫だと思いますけどね。自分は欲しいんですか？
そうですね。1人、2人、3、4、5。3人ぐらい欲しいですね。まだその年齢的に結婚の立場じゃないんで何とも言えないんですけども、まあ1人、2人ぐらいがちょうど良さそうには見えますよね。この時に自分はもしかして、まあ社会が変わらなければ苦労しちゃうことは何だと思いますか？お金になるのかなと思いますね。だから価値観がやっぱ合う女性とやっぱ付き合っていくのが一番大事じゃないのかなと思いますね。まあ僕よりもっとこの年上の人たちの時代っていうのが、男性とかは肉食系男子が多くて、こう女性に対してアタックしていたと思うんですけども、まあそれで結婚してってなると結構離婚してる人とかも多いのかなって印象を受けますね。でなぜ離婚してるのかっていうと、その人間性の部分とかがまだ足りないからこそ、結構自分の周りの友達なんかはその恋愛に対して考えるときとかは、まあ、その人間性を大事にする人もいるので、まずはその恋愛とかからじゃなくて、人としてその考え方とか精神的に大きくなって学んでからその恋愛に入るみたいなこともあるので、恋愛が難しくなったってことですか？そうですね。人として長く付き合うというところがポイントになってくるのかなと思います。結婚願望ですか？あります。微妙です。今の元カノ以外ちょっとあんま考えられなくて、それじゃなかったらちょっとまだ考えてないかなっていう感じです。将来的には子供を自分は欲しいんですか？欲しいです。3人ぐらい欲しいです。ああ、少子化問題を解決頑張ります。いや僕も3人くらいですかね。何歳くらいでは子供考えるんですか？やっぱ35から40歳じゃないですか。20代のうちに1人目欲しいなっていうふうに思ってます。じゃあ子供とか欲しいんですか？子供は欲しいと思います。やっぱりそうですね。まあ2人くらい欲しいですね。2人っすか？2人、はい、手当たったら男子がいい、女の子がいい、どっちがいいんですか？いやどっちがいいとかはないんですけど、何があるか分かんないんでね、やっぱ、うん、男の子でも女の子でも最善の努力は尽くすんじゃないですか。おー、どうでしょう。女っすやっぱ可愛いんで、自分の娘は、はい、女っす。自分個人的に欲しいですか、欲しくないですか？子供ですか？子供欲しいです。何人ぐらい？2人、3人ぐらい欲しいです。どうでしょう。自分も2人欲しいですね。男性女性ミックス何がいいですか？僕は上2人女の子で最後男の子がいいです。自分の家族もその感じですか？いや自分の家族は男兄弟2人なんで、ちょっと女の子の兄弟に憧れがあって、その例もあって女の子2人と男の子1人が欲しいです。もし海外の女性と付き合って子供を産んだらハーフになっちゃうじゃないですか。その時には彼女の国に育ちたいか、日本で子供を育ちたいか、どっちにしますか？それは、まあ、自分たちで決めるのもまあもちろんありなんですけど、まあ、親御さんと話し合ったりとか、なんかいろんな意見の聞いたりとかで、別になんかどっちが良くてどっちが悪いとかないと思うので、あとその子の子供の意見も聞いてあげるとまあいいんじゃないかなと思います。まあ、ネイティブに育てたいんで半分半分ですかね。そんな感じだと将来何にしても役立つと思うんで。何歳ぐらいで結婚したいですか？僕は28で結婚して30ぐらいで子供欲しいです。おー、しっかり。なんで28ですか？仕事も落ち着いてきて、やっと家庭も築けるようになってくるぐらいがちょうどそれぐらいだと思うので、20代には結婚したいですね。どれぐらいしてから子供が欲しいんですか？まあ、なんかいろいろ考えて、子供のことも考えた上で結婚にしたいので、まあ30超えてから子供っていうのも子供が離れすぎててちょっとかわいそうだと思うんで、ちょっと若いうちにがいいかな。結婚したらすぐ子供欲しいですか？それともなんか一緒にいる1年間2年間ぐらい欲しいんですか？1、2年欲しいです。僕もまあ期間空けてすぐはいらないですかね。今の日本で子育って難しいと思いますか？難しいと思います。難しいです。一番はやっぱり税金関係ですかね。やっぱりいろんなことでいっぱい取られちゃうので、ちゃんと還元されてるなっていうふうに思えればいいんですけど、そういうのはあんまりないんで、税金払ってる分なんかこう還元してくれればいいと思います。やっぱりそのまあ税金だったりも所得じゃないですか。そのもらえる給料が増えたらやっぱ子供できても不安はあんま大きくならないのかなと思うんで、減るのも下げたいし、でも増えるのは上げたいなみたいな。ないと育てられるかなってもありますよね。しかも3人欲しいのであれば結構頑張らないといけないですね。かなり。 OK。
I found we got such a variety of answers that we usually don't get in our videos. So for example, if you think about it, some said there's no use, or some people just have given up on dating altogether. Some people were like, okay, if we're dating, we want to have more time with each other. Other people said, there's actually not enough money to go around. How are we supposed to finance that? And other people said, yet again, if we are a parent and we might do something wrong, we might get slandered online. So people are thinking more about it, whether they should have kids or not, and all the other answers. This is probably the most biggest variety of different answers we got in one video yet. But if you're curious about why Japanese boys might also be a bit more passive and not as proactive, there is the word of the soshokudanshi, the Japanese boys who are just not that interested in approaching girls anymore. That's really, really interesting also to give you a little bit more of an insight into the dating life and the changed culture here in Japan. Thanks for checking us out. This is Ash Japanese. I'll see you in the next video. Bye!